ドラゴンクエストウォーク。はい、皆さんどうもこんばんは、こんにちは、おはようございます。これからドラクエウォークガチャ10連引いていきます。今回はピサロ装備ガチャ10連やっていきたいと思います。はい、毎回恒例の無料の単発 CM 付きガチャも、はい、一緒にやっていこうと思います。ピサロ装備のガチャはですね、ジェムを使って200連、はつい、まあ、回しておりますが、まあ、とりあえずね、まだ、ね、武器3本目狙えたらと思っております。ということで、早速やっていきましょう。まずはね、無料の CM 付きの、単発ガチャやっていきましょう。まあ、なかなかね、無料ということで当たらないんですけれど、ちょっと、はい、この CM、ちょっと長そうなので、カットします。はい、CM が終わりましたので、ガチャがスタートします。はい、銀色宝箱スタート。空の演出が流れ星1個なので、まあ、これは外れでしょう。はい。はい、ね、相変わらずなかなか当たらないガチャですが、まあ、仕方ないですね。というわけで、まあ、ちょっとね、流れを変えるために、ボーナスダンジョンをですね、やっていきたいと思います。ではやっていきましょう。まあこれはね、スロットマシンが3回引けるようなものです。はい、扉開けるときのね、開ける演出はなかったということで、まあ、あんまり期待できないような気はします。まあとりあえずやっていきましょう。はい。こういう形でですね、キラースロットマシン3体との戦いが3回あります。はい。はい、最初の1回目はですね、外れでしたね。あと2回チャンスがね、一応あります。はい、行きましょう。はい、煉獄魔炎山ですね。まあ先日ね、手に入れたピサロ装備のね、ピックアップ武器、こちらでですね、まあ一撃ですね。はい、とりあえず、はい、3回目ですね。1回目、2回目、外れでした。3回目もなんかね、あんまり期待はできそうにない感じですね。はい。とりあえず行きましょう。はい。煉獄の炎山。はい。3回ともですね。はい。外れましたね。見事。はい。3連続外れという結果に終わりました。なかなかね、これ当たらないですね。はい。まあ今回は、はい。仕方がないですね。ちょっとこのままガチャを引きたくはないんですが、なんかね、やることないかなと思いつつ、特に、まあ思いつかないので、もうとりあえず、はい、ガチャを引いておきましょう。もう仕方ないですね。はい。まあこういう時もあるでしょう。はい。魔剣士ピサロ装備ガチャ。無料の配布チケットは100枚あったんですけど、あとね、マイレージを使って、さらに100枚追加しておきました。マイレージがあぶれそうだったので。はい。極炎の体験ですね。こちら。ゲットできたら嬉しいですが、どうでしょうか。はい。お、金色宝箱2つで、空の演出はまあまあですね。星がそこそこあって、ですけれど、虹色は、には、宝箱は出ずということで、まあ、外れてしまいました。ちょっと残念な結果ではありますが、はい。動画を見ておられる皆様には、ピックアップ武器が当たるなど、幸運が訪れることを願っております。はい。そんな感じで今回終わろうと思います。ではまた、おつ